界の空で活躍するパイロット、憧れますよね。今回はエアラインコマンダーというアプリを使い、飛行機の基本操縦方法を学ぶことにしましょう。エアラインコマンダーでは、エンジンスイッチをオンにし、マニュアルスタータースイッチを N1 が 50% に達するまで長押しして、エンジンスタートします。N1 とは、ジェットエンジン、低圧圧縮機セクションの回転数をパーセント表記したもので、簡単に言ってしまえば、この飛行機の場合、プロペラの回転数をパーセントで表したものと言えます。実際の飛行機は、機種により多少異なるものの、エンジンスタートのノブをスタート位置に回し、フューエルコントロールのスイッチを押して、燃料供給できる状態にし、エンジンスタートするのが一般的です。飛行機が出発するとき、自力で地上移動、地上を走行し、滑走路に向かいますが、これをタキシングと呼んでいます。エアラインコマンダーでは、スロットル操作で時速30ノット以下に挑戦し、端末を左右に傾けながら、黄色の誘導路中心線に沿って走行してみましょう。実際の飛行機においても、スロットルの操作により速度調整を行いますが、方向操作については、コックピットの壁側にあるピラーと呼ばれるステアリング装置と足元にあるラダーペダルを併用し行うのが一般的です。ただし、ピラーが車輪の向きを左右約90度変えられるのに対し、ラダーペダルは左右約8度しか車輪の向きを変えられないため、タキシングする際はピラーによって方向操作されると考えれば良いでしょう。ちなみにタキシングの法定速度は具体的に定められておらず、速やかにかつ安全に停止することができる速度とされています。とはいえ、時速30ノット以上でのタキシングは実際あまり見ることはできないでしょう。その他、ミリ単位でのスロットル操作が必要になる場合や、風や重量バランスを考慮してタキシングする必要がある場合など、慎重な操作を求められることがあります。特に下り勾配でブレーキを使用した際は、ブレーキの温度上昇に注意が必要です。ブレーキの温度が高い状態はブレーキ性能の低下に直結するため、温度が適正な値に下がるまで離陸を見合わせるということもあるのです。何かと気を使うタキシングではありますが、パイロットの技術と経験が生かされる最高の舞台と言っても過言ではないでしょう。エアラインコマンダーでは、端末を手前に傾けることで機首を上げ、離陸します。実際の飛行機は、コックピットにあるスティックや操縦桿を手前に引き、機首を上げることで離陸することができます。この時、急激な操作はせず、スッと引いて、そっと押さえるイメージを持つと良いでしょう。また、滑走路から離脱しないよう、滑走路の中心を離陸滑走するようにしましょう。エアラインコマンダーでは、端末を左右に傾けることで、左右の調整をすることができます。実際の飛行機では、足元にあるラダーペダルというペダルを踏み、左右の調整を行います。とはいえ、中心がどこかわからなければ、調整することなどできません。中心がわからないという方は、緑色の矢印を中心の目安として覚えておくと良いでしょう。飛行機の速度は、ノットという単位で表されます。1ノットは、時速 1.852km なので、機首を上げるように指示された111ノットは、時速約 206km ということになります。また、高度は、フィートという単位で表し、1フィートは 30.48cm なので、ターゲットに指定されている1000フィートは、高度約 305m となります。ウェイポイントとは、航空路の分岐点などに設定されたチェックポイントのことです。飛行機が安全に効率よく飛行するために、空には航空路と呼ばれる道が定められています。飛行機はこの航空路にあるウェイポイントを経由しながら目的地まで飛行するというわけです。エアラインコマンダーにしても実際の飛行機にしても、外をしっかり眺めながら上昇飛行時や水平飛行時の景色の見え方、飛行機の姿勢を覚えて飛行することがとても重要であることに変わりはないでしょう。着陸で大切なことは、最終進入、ファイナルアプローチにおいて適切な姿勢を維持することでしょう。姿勢が維持できないと、速度や高度が安定せず、着陸の寸前で慌てふためくこととなります。まず、最終進入の姿勢を整えてから、速度や高度を調整すると良いでしょう。これは、エアラインコマンダーでも、実際の飛行機でも、同じことが言えます。
適切な姿勢と速度を維持し、滑走路に進入すると、その進入角度は約3度になります。とはいえ、分度器で測ることはできないので、滑走路の見え方をしっかり覚えておくと良いでしょう。そして、パイロットを悩ませるのが、フレア操作です。フレア操作とは、滑走路に設置する直前、機首を上げて、前進速度と降下速度を下げ、飛行機を安全に設置させる操作のことです。この操作を適切に行わないと、着陸時、機体に強い衝撃が加わり、乗客を不快にするばかりか、機体が損傷し、大事故につながる可能性もあるのです。この操作のポイントは、飛行機が滑走路に接近した時、機首をじわりと上げて、スロットルを絞り、高度が下がる機体を支えるように、タイヤが設置するまで、じわりと機首を上げることです。機首を早く上げすぎると、機体は上昇してしまい、着陸できなくなります。逆に、機首を上げるのが遅すぎると、前進速度と降下速度が低下しないままの、悲惨な着陸となってしまうことでしょう。このさじ加減は、とても難しく、イメージ通りに、着陸できた時には、何にも代え難い、達成感で満ち溢れます。エアラインコマンダーでも体験できるので、皆さんもぜひ試してみてくださいね。このフレア操作で、注意しなければいけないのは、機首を早く上げてしまったからといって、機首を下げてしまう、という操作です。エアラインコマンダーならまだしも、実際の飛行機でこの操作を行うと、機体の姿勢が急激に変化し、危険な状況に陥るので、おすすめできません。もし、機首を早く上げてしまった場合には、その姿勢を維持し、機体が自然に降下するのを待ってから、フレア操作を再開しましょう。タイヤが設置する直前では、スロットルがアイドルの状態になっているため、機体を持ち上げる揚力が減少し、きちんと降下するので安心してください。まだまだ操縦について学ぶべきことはありますが、今回はここまでにしておきましょう。最後までお付き合いいただきありがとうございました。今回の動画面白かったよという方は高評価を、また視聴してみたいという方はチャンネル登録をしていただけると励みになります。それでは皆さん、次回の動画でまたお会いしましょう。